から15分ぐらい歩きます。さあ行くぞ。なかなかの坂道だ。しんどい。しんどいぜ。体力ない。もうしんどい。熱い思い。熱い。もう坂道。坂道だな。琵琶湖が見える。着いた。はじめまして。あ、おとなしいなった。最初も誰でも声じゃん。名前はなんて言うんですか。これはリキですね。リキ。あそこにお父さんがいるね。あ、雪あるさかいどうする？デッキの上にするとか。でも引いたきたいよね。あ、そうですね。どんなちょっと雰囲気。あ、ありがとうございます。いいとこですね。すごいいいとこですね。ようキャンプしてられるんですか？まだ2年ぐらいなんですけど、初めて。あ、そうですか。かさぎ。あ、かさぎってあったんですか？はい、初めて。多なかったですか？多い。そう、この間、こう、ぼやさやりやったら。ありましたね。シミも出てるしね。あ、そうですか。一酸化炭素中毒で、2、そうですか。3年前に。ケチたらあかん。装備で来てくれやるし。はい。まだ、信用は投資したことは、投資したことがないですけど。投資はせんようにはしてきました。これグランドシート代わりに。いいんですか？してください。わ、助かります。そうでないとね。底火。地べたのが、冬場は地べたのが、むくいんですよ。はい。電気をね、下から電気が来ますから。わ、助かります。ちょっとでも断熱効果。ありがとうございます。使わせてもらいます。テント張れたら、はい。持ってきますから。はい。じゃあ、ありがとうございます。今からテント張ります。はい、どうぞ張ってください。お世話になります。はい、ゆっくりしてくださいよ。はい。で、周りはこんな感じで雪でも溶けかけてますね。もうだいぶで、管理人さん手作りのいろり、めちゃくちゃ立派です。
この小屋の隣にテント張らせてもらいました。この小屋は倉庫になってるそうなんですけど、ライトがつきます。わからんか。電源もあります。使っていいそうです。すげえ。なんかかわいい。で、小屋から見た私のテント、こんな感じで、北斗の拳があります。なんかあとなんかアウトドア関連の雑誌、ゴルフ上達法、興味深いな。望遠鏡ある。わ、これもあるんだ。すげえ。泊まれるようにしたらいいの。すげえ。椅子があるか。めっちゃいい感じやな。ここでビール飲もうかな。ビール冷やしてました。冷えてるかな。あ、水もらっていいですか？お湯が出ます。チョコ。わ、とっくりある。コーヒーメーカーある。豚骨ラーメンにしました。今日はお腹すっちゃうんじゃあります。胡椒を忘れた。なんか美味しそう。いただきます。あったまるな。おいしい。しみるな。ビールもしみるな。はあ。来てよかった。あったか。来てよかった。皆さん、マッキーだったんですか。
それで水が抜けるんですか？出るんですよ。すごい。こうやってるんです。石の隙間が。お湯めっちゃ出た。あ、火ついてる。いつの間にか火ついてる。薪いっぱいよし。すげえ。初めての薪の焚き火やけど自分で火つけてない。管理人さんがつけてくれた。聞いてますか？めっちゃいい感じです。ああ、打たれるつくすぎてすいません。全部前あったら、2、3時間終わってました。ほんまですか？ありがとうございます。あったかい。火あると全然違いますもんね。あったかいですね。テント張ってらっしゃるんですか？今日は車の中ですね。あ、車中泊で。それでどうも熊がいるらしい。キャンプで。ワイルド。これカルシファーですよ、これ。